最初の質問が、英語が話せないので、が壁で、海外行くのが不安ですと。で、うん、今回のようなセミナーで気持ちの方が大事なのが伝わりました。うん、で、来年からカナダでワーホリしたいと思ってますので、一番英語を学ぶのに近道になるアドバイうん。スがあったら教えてくださいっていうことです。おー、いいですね。はい。今からできることとしては、ちょっとうん。具体的なアクうん、うションをん。お伝えしたいと思います。はい。リスニングが一番大切です。はい。はい。とにかく聞きまくるってうん、いうとこうん。ろなんですけれども、はい。具体的には、僕のポッドキャスト聞きます？おー、いいですか。はい。僕はい。のポッドキャスト、ええ、あるんですよ。はい、はい。で、もしよかったら聞いていただきたいですし、はい。いきなりさすがにそれはね、あれだったら、ええ、渡辺直美さんの はい。Naomi Takes America ってはい。いうものがあるので、ああ、はい、はい、はい。はい。とにかく何を言いたいかっていうと、うん、聞くことに慣れてください。うん、うん、聞くところから始まるんでうん、すよね。うん。まあ、あとはデュオリンゴとドリンゴ。か、はい、デュオリンうん。ゴ、英語学習アプはい、リ。はい。はい。多分、この、清野さんですかね。清野さん知ってるかなとは思うんですうん。けど、デュオはい、リンゴだったりはい。とか、そういうところ。でも、こうん、のアドバイスが、もうん、し、自分としてはもうすでにやってるっていうところであれば、ぜひうん、直接、もううん。少し具体的なアドバイスは、ヒアリングした方が出せると思うので、そうですね。さっきはい。の、無料相談、ありかもですね。ぜひ、ぜはい。ひぜひお待ちしてまはい、す。よろしくお願いします。清野さん、ありがとうごはい。ざいます。ありがとうございそれから、ます。長島さんからも来てまして、はい。勇気がもらえるとても素敵なセミナーでした。うん、うん、ういつもん、うん。英語で会話をするとき、相手うん。の英語が聞き取れなくてわからなかったらどうしようと考えてしまっはい。て、はい。戸惑ってしまいますと。はい。その気持ちを消すアドバイスがあれば教えていただきたいですと。めちゃめちゃ素敵ですね。すでにもうアクションをされている方はい。なんですそうね。ですね。まあでもうん。確かに相手のうん。英語が聞き取れなくて、うん。わからなかったら、ね、どうしようとうん。なって戸惑っちゃいますよね。うん。うん、そうだな。まあ、そうだな。いや、聞いたふりっていうか、分かってるふりとかも結構うん。大事っすよ。おー。はい。なんか最なるほど。初から全部分かるうん。なんて事うん。実ベース無理です。はい。はい。なので、その環境、うん。ずっと話してくれる環境になれるっはい。ていうところもうん。大切なので、うん。なんかわかったふりとか、うん。うんふうん。ん、イエーとか、なんか相うん。槌はい。とかいいし、まあ、あと気持ちうん。は消すアドバイスなんだったら、うん。なんだろうな、わからなくて当然って思った方がいいんじゃないですか。なんかわかおー。ろうとするからわからうないのん。がネガティブになっちゃう。じゃなうん。くて、わからなくて当然。だってそもそうん。も第二言語だし、うん。あなたは頑張ってるだけ、それだけで素晴らしいし、うん。うん。だからそういう思考のちょっと捉えうん。方のチうん。ェンジしてもいいかもな。なるほど、なるほど。うん。って思いますね。あでも、りがとうございます。ぜひこの方も、うん。来てください。もう少し多うん。分、対話ベースの方うん。が具体うん。的なアドバイスできそうなそう感ですね。じはする。ちなみにはい。さっきの清野さんは、ドーリンゴ3年以上続けてるアプリですって聞いてますね。さすがです。ただ、清野さん、はい。英会話スクールとうん。かが全てではないんだけど、うん。デュオリングだけじゃうん。話せるようには、うん。ならないので、だとしたら多分ちょっともう少し具体的なうん。策うがあん。るかなはい。って思いまはい。すね。うん。はい。聞かせていただきたいです。ぜひお願いしうん。ます。はい。で、ちょっとまた別の切り口ですけど、いろんな国をうん。経験されたコウさんが、はい。今もしビザを取得して数年うん。働くとすれば、うん。どの国をチョイスされますかっていうこと。うわ、超いい質問だな。いやー、これどうだろうな。いや、結構興味ありますよ。まあ実際僕オーストラリアで働いて、オーストラリアはい。の、まあ楽しく生きるっていうところは知ったえので、え、はい。まあなんだかんだ美容師としての技うん。術に、まあプライドだったりとうか持ってますん。し、ずっと技術って一生磨いていくものだから、うん。なんかそれで言うともしかしたらアメリカとかになってくるおー。のか、いや、でもアメリカじゃないかな。楽しく働きたいっていうところにうん。関しては、うんはい。フランスとか結構面白いなって思っちああ、ゃうまあ、ルーかもしれないツですもんね、ですね。フランスは。はい。はいはいはい。はい。なるほど。うん。そっか、フランスもいいですよいや、でね。も、いや、うん。どうだろう。なんかちょっとわけわかんないアドバイスうん。かもしれうないけん。ど、それこそアフリカとかの方がワクワクするかも。僕だったらですけどね。ア01フリ作りたいカですか。人間なんはいで、はいはい。日うん、本人美そんな容師い方が、るのかな。
いや、もういない方がいいっすうね。でそもそん。もビザどういうふうに取得するかもわからない。確かに、確かに。ちょっとあんまりアドバイスになってるかもしれなういけど、んうん。嘘は言えないのなるで。ほどね。まあでも、はい。やっぱ先行者っていうね、うん。パイオニアっていううのってすごん。いいいですからね。やっぱうん。りいろんな人が行ってて、そこを後から行くよりも切り開くっていうところを目指してみるのもありだそう。ようなマレー気がしますシアあたりとかね。もいいですよ。めあ、ちゃめマレーちゃ。シアね。マレーシア結構はい。いいって言いますよね。うん、国としてう穏やかだん、うん、し、物価も安いし、うん、人うはすっごいん、優しいうん、うし、ん。まあ、イスラム教っていうところもあっはい、て、はい。穏やかなんですよね、人あが。もしかしたらあ、皆さん思ってるのと逆かもしれないんだけはい、ど、はい。実はすっごい穏やかなんでうん、うすよ。ん、毎日お祈りをする文うん。化があうん、るから、そこで止まるんですよね、彼らの思考だっなるほど。たりとか、なんはい。かこう、そういう動きとかうん、も。うん、うん、マレーシアとか楽しそうだし、マレーうん、シアをこう盛り上げて、マレーシアで何かうん、面白いうん、ことをしうん。だすかもしれないですね。なるほど、なるほうど。ん。マレーシアとちょっと近いですけども、フィリピうん。ンで、サチさん、はい。フリーヘアカットをしようとしてます。めっちゃいいっすね。フリーヘアカットをするときにああ、これめ心がっちゃいいけてる質問だな。ことは、はい。また必要なことははい。とは何ですかっていうこと。はい。これめちゃくちゃありがとうございます。サチさん、いいうん。質問ですね。うん。僕はパフォーマンスでやってないです。うん。うん。結構、どうだろうな、SNS とか見てると、うん。こう、まあ皆さんいろんな正義があると思うんで、僕うは何も否定はん。しないんですけど、目の前の方をうん。楽しませるっていうことが一番大切かなとうん。思ってます。なので、えフリーヘアカットをするときにしっかりコミュニケーションをとっうん。て、本当に誠心誠意尽くして、うん。まあ、無料だからといって、自分の技術を、うん。ね、これぐらいでとか、まあ、しうん。ないと思うんですけうど、そういうこん。とも考えずに、うん。まあ、あとは、楽しむことですうん。よね。うん。自分がやっぱ一番楽しんでると、うん。お客様もね、楽しめるとは思うので、うん。ニコニコ楽しうん。くその時間を味わうこと。かな。でもフィリピンってはい。ね、すごいみんな陽気だし、うん。めちゃめちゃ楽しいと思うん。う。一緒にやってもいいかもしれないですいいね。ですね。コウさんと一緒に、はい。フリアカット、はい。フィリピンでっていうのもありですね。はい。楽しで、そ今後ちょっともう少しう。う本格ん。的に自分が一人とかじゃなくて、うん、もちろん僕うん。の英会話の生徒さんもそうなんですけど、はい。みんなでフリーカットツアーやろうと思ってああ、るんでいいじゃないですか。すよね。で、そこから、はい。多分、やったことあるかわかんないですけど、こううん。話しかけるのが難しいんですよ。うん、うん。実際。どはい。うやってうん。お客さんうん。なんかこう、反応していくじゃないけど、はい。別にもともとカットをするつもりがなかった人たちを振うん。り向かせてやるうん。ので、うん。そこのコミュニケーションの取り方っうん。て言語力だけじゃないところがあるので、そういうのは現場で伝えられるかもなーっていうのは思います。僕もコウさんのよくフリーカットのインスタとか見てますけど、はい。その、持ってき方すごいなっていうか、そこの、なんでしょう。そこの力って、うん。カット以上に本当にすごいだなって思うんですよね。いや人って基本ベーうん、ス自分に興味を持ってもらいたいうと思っていん、うて、ん、自分がやりたいというよりは、相手うん、が僕がどういう言葉をかけたら嬉うん、しいかなとか、うん。結構そういうところは心がけてますね。なるほど。はい。ありがとう。ちょっといっぱい来てるんで、どんどん行きますね。行きましょう、行きましはい。ょう。はい。本日のセミナー大変ありがとうございました。高橋さん。うん。うん、はい。うん、うん。自然の海や山や絶景などのはい。ワーホリを通して体験したいのですが、はい。初めてのワーホリでコウさんならどこの国を選びますか？なるほど。仕事の環境もプライベートも整っている場所が知りはい。たいと。はい。そうですね。物価がぶっちゃけ変うん。わってるんで、うん。あれだけど、やっぱオーストラリアはいいですよ。うん。オーストはい。ラリアはいいけど、自はい。然の海や山川絶景だったらうん。ニュージーランドいいああ、ニュージーもいいでなすね。ぁ。なんかうん。仕事は多分整ってるのは比較う的オースん。トラリアの方が整ってるんですけうん。ど、ニューうん。ジーははい。ジュラシックワールドみたいな世界が広がっているので、おー。僕今までの世界で自然で一番好きなのはニュージーランドとスイあ、スなんですよね。へえ。まそうなんですか。なのうで、ん。ニュージーランドの南島、うん。クライストチャーチとうん。はか、いはい。クイーンズタウンとうか、あのん。辺はめちゃくちゃいい。でも、オーストラあリアで行っ
て、働いはい。て、ニュージーランドに旅行、すぐうん。近いから行くとかもありなんじゃないかなと思います。確かに。ニュージーランはい。ドの南島にも、僕はい。の、つながりのあるサロンさんが2軒ぐらいありますんで、はい。おー、めっもしよければ、ちょっとそういう話もぜひさせてもらいます。はい。ありがとうございました。ちゃいいっすね。はい。で、西貝さん、私がサポートしている方です。オースうん。トラリアに今度行きますが、彼うん、うん、女は、うん。5月からオーストラリアへワーホリ行きます。ああ、いオーストいね。ラリアでこれめっちゃいいやっとけとか、質問だな。これは食べた方がいいとか、はい。ありますいや、か？もちろん働くのめっちゃいいと思うんですけど、はい。ロードトリップするといいと思います。うん、僕はできてなかったんだけど、うん、う僕ん、次行くんだったら絶対したい。車を買って、うん、で、運転して、こううん、ぐわーって北からうん、南とかに南下して、で、最後うん。に売るんですよね。これをグやるのは多分めっちゃオーストラリアだからこそできるというー。か、はい。多なるほど。分めっちゃ味わえます。オーストラリアって、はい。都心部よりも田うん、舎がやっぱめちゃくちゃいいんですよ。うん。で、海めちゃくちゃ綺麗だし、はい。なんかそこをやっぱ味わってほしいですね。ミハさんは、あれなんですよ。はい。ゴールドコーストをベースあ、いいで、ね。いいはい、ね。働くんで、あ、最高です。うん、いいと思います。そういったね。ゴールドコースト最高。サーフィンも、あうん、とバイロンベイとうん、うか、ん、はい。めっちゃ、エアうん、リービーチとかうん。もその辺とかはい、めっはい、はい。ちゃくちゃいいです。はい。行き OK たです。い。最はい。リサハ高。さんも楽しみですね。ありがとうございます。はい。こちらの方が去年から美容うん、師してて、海外に興味はい。はあるけど行ったこともなく英語もできはい。ないので、本当うん、に自分が海外で美容師やりたいかどうかもわからなくなる時がある。うん、うで、ん。とりあえず、行動することが大事なんだと、このセミナーで学びましたっていう感想ですそうね。ですね。なんかうん、僕、行ったらいいんじゃないですか。あ、旅うん、行でもいいし、うん、あの、ね、それこそ、アキさんのところうん。でちょこっとインターンシップやるとかでもいいと思いますはい。し、結局、やらないとうん、わからないから、うん。やっちゃえばいいと思いますよ。本当にそうです。別にいきなり全部せなくていい。ちょっとかじるだけでもいい。うん、ちょっうん、と旅行でもいい。ちょっとうん、なんか、ね、海外行って、うん、それこそ本当にお金をかけたくないんだったら、ちょっとうん。吐きそうにするだけでもいいじゃないですか。はい。そんなんでそうですね。も見えることあると思いますよ。うん。うん。僕結構やっぱこういうサポートしてて、ずーっと準備をしてますっていうまま、うん。何年も何年も経ってる方をうん。結構見てると、はい。やっぱ準備が完全になることってないんだなって思いああ、ます。もうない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 。あうん。なた準備完了でうん。すよ。OK なんて一生来ないよ。将来とかっていう話は、将来ってはい。今なんだっていうのが僕ははい。いいと思ってるんで、間違いない。うん。そういう感覚で、はい。やってください。間違いない。さっきのメイさん、長嶋さんがフうん、ランスうん、のパリにワーホリ行きたいんですが、コウうん。さんから見たパリってどんもうね、な街？ 最高、最高、最高。最高。もう大好きです。いや、もちろんパリっうん。て、ね、はい。意外とこう賛否両論うん。もあって、うん。汚いとか、パリのう人は親切ん。じゃないとかあると思うんですけど、うん。別にそれって、人って鏡だと思っているのうん。で、うん。うん。僕は親切な人しか出会ったことがないし、はい。やっぱりおしゃれだし、うん。なんか、なんだろうな、ある種日本と真逆というか、うん。もう、超みんなが自信持ってる国だし、なんならちょっと皮肉っぽかったりすうん。るし、だからそれを楽しむうん。のが、やっぱりもう絶景ですよ。どこも歴史うん。建築もすごいし、うん。ただ一つのアパートにだけ取っても何百年の歴史があったりするし、アートだったり美容師さんだったりね、そうはい。いうファッション文脈うん。が好きな人はもううん。パリははい。味わってほしい。うん、最高ですよ。ねえ。はい。うん。まあ、ワーキングホリデーも制度もちゃんとしっかりありますし、うパリん。で働くサロンさんもあるので、ぜひ、はい。ちょっと、実現さうん。せましょうん。うん。う。ありがうん。とうございうん。ます。こちらの方は、久々にコウさんの声が、話が聞けて嬉しかったです。ありがとうございまおかげす。さまで英語も楽しく、英会話の生徒さんかもしれないですね。時はい。間が作るもんだと思うんですが、英会以外でうん。なかなか英語学習を毎日続けられてないんですが、サクッとできるおすすめありますかとうん。いうことですね。まあなんか、独り言英語とかは、なんだろう、時うん、間がない人とかでも、場所も問わずうん、に、要はこう、目の前に見うん、えるもうん、のを全部英語にしていうん、うくっん、ていうのは比較的おうん、すすめですね。なんか時うん、間を、英語の時間を作ろうと思わなくてよくて、日はい。常に溶け込ませちゃううん、うん、っていうのは一個おすすめ。なるほど。うん。まああと洋楽とかでも全然あれですよ。うん、意識次第ではうん。いいと思いますよ。うん。まあ、さっきのね、ドーリングをしかり、まあ何うん。かしらこう英語に触れていくっていうことを、うん。続けて、うん。なんか、
めんどくさいとか大変って思わないようなもので続けていうん。くっていうのも大事ですよね。まあ、あと、なんだろうな、やっぱ継続はもちろん大うん。事なんですけど、うん。うん。気合が、なんかあんまり毎日必ずやらなきゃうん。いけないとか、思いうん。込みすぎなくても、うん。なんだろう、物事って追っていくとあまうん。りうん。届かなかったりするから、ちょっとリはいはい。ラックスして、うん。まあまあ1日1分でもいいか、みうん。うたいな、ん。30秒でも、多分それはできると思うんですようね。だから自ん。分の習慣に何か組うん。み合わせられるといいのかな。例えばお風呂でシャワー浴びうん。てる時に、うん。頭の中で独り言英語だったり、ちょっと口に出すとかでもいいうん。し、散歩してる時にちょっとでもいいし、でも1秒でも1分でもやった時は自分をたくさん褒めてあげてください。それが大事。なるほど。ありはい。がとうございます。はい。はい。セミナーありがとうございます。熊さん。奥間さん、生徒さ海外に旅んですね。行に行くのと生活するのだと、現地の見方、感じ方、どんな違いがありますかっていうね。ああ、それはやっぱりね、全然違いますようん、うん。ね。なんだろう、旅行で行ってる方がはい。多分楽しくは見うん、える。うん。けど、まあ僕はい。も1カ国に1ヶ月とか住んだりうん、することもあっうん、うん。て、住むとまたね、うん、やっぱり全然違う。これどんな違いがあるか。うん。熊さん直接詳しく話しましょうか。そうですね。なんだろうな。まあリうん、アルですようん、ね。時とうん、場合によるうん、し、ただ、なんだろうな。多分悪い面も見えてくるんだうん、けど、うん、それも自分が楽しめるのかとうん、か、うん、それこそ、そういう部分にワクワクできる気持ちが大事かも。僕基うん、本的に、なんだろうな、ネガティブな感情あんまり抱かなくうん、て、うん、自分にとって、うん、ちょっとこう難しい部分だったりとかにこそワクワクしたりとかするから、そういう方向性で捉えると、うん、すべて楽しいんじゃないかなと思いますよ。宗教とかもね、より深く知っていったりうん、とか、現地の人の暮らしにより知れるとか、うん、そこで仲間ができる、一生のうん。友達ができるとかはおすすめ。だから、生活するのはしてみてほしい。ありがとうございます。はい。えっと、宮古さんすごいですね。海外旅行10カ国ぐらいしたことありますので、もうすごい。フリー工しつつ、やはりお金の工面を旅先でしてましたか？日雇いバイトとかうんうん。何か？どれくらい貯金があれば旅ができますか？お金向け話ですね。なるほどね。まあおうん。金はリアルうん。ですよね。僕自身うん。はオンラインで英会話スクールをやっていたのうん。うで、ん。それでできていたんですけれども、もしじうん。ゃなかったとした方をうん。多分紹介した方がよくて、うん。だったら、まあ大体でも100万ぐらいあればいけちゃいますよ。意うん。外と。意うん。外と。うん。みんななんか旅行とかこうフリーカットとかってすうん。げえお金かかると思いすぎてるところはあるかうん。なうん。って思う。でも日雇いバイトめっちゃいいと思いますよね。リゾバとかでがっつり稼いで、ああ、ね、貯金はい。稼いで行っはい。たりとか、僕旅人友達うん。がめちゃくちゃ多くて、はい。美容師はい。さんじゃない人たちめっちゃ多いええ、んですけど、はい。彼らはい。って結構リゾバとうん。か行って一時的にバーンっうてん。稼いで行ったりとうん。うか、ん。もうそういう働き方もあると思いますうん。ね。うん。そうですね。うん。だからまあ、ちゃんと目標を立てたところに対して、うん。期間があれば、そういうね、バイトで、一気にお金を稼いでいくっていうのはい。は全然ありですよね。はい。まあ、あうん。とはそれこそ英会話うん。の先生とかっうてなったらん。オンラインで全部なれるのうん。で、うん。うちのメンバーだったら、うん。そうですね、オンラインで旅しながらっていうことがでああ、きるんでそれいいですすよね。よね。旅うと、ん。仕事がリンクするって素敵でそう。すね。そう、英語講師ってうすごん。いいいんですよ。オンラインとうん。の親和性がどこでもできる確かに。し、確かに。うん、そううん。いううん。オンラインでの何か仕う事の仕ん。方を見つけるっていうのうん。もありだと思いうん。ますね。うん。ありがとうございます。はい。はい。どんどんいきますね。貴はい。重なセミナーありがとうございます。今、美容学生さん、美容うん。学生さんで4月から美容師。うん、うん、昔から海外で美容師をしたく、早いですね。うん。スタイリスうん。トになったら20代のうちに海外行きたいと考える。どのはい。ぐらい経験を積んでから行くべきっていうところですね。なるほど。いやうん。ー、まあ自分が後悔しない人生ですよ。これあ、は。まあ美うん。容学でもでも技術は日うん。本で積んでった方が、うん。うん、戦える技術っていうのは持てるうん。かなうん。うん。とは思いますね。特うん。にカットだったりとか接客はやっぱり日本強いので、ただ、なんだろうね。いろんな自分の人生の状況ってあうん。ると思うので、うん。うん、早く行って成功してる人もいるし、うん、日本で技術しっかり積んで行って成功してる人もいるから、
まあ自分かなと思うけど、僕自身20、27で行って、はい。まあ多分女性とか男性ももちろん結婚とかいろいろあうん。ると思うから違いうん。はあるとうん。思うんですけど、はい。ね、25とかでうん。もし僕が戻るんだったら行くかもしれないですね。うん。25はい。歳か。まあ、25歳。日本でベーうん。シック基礎を学んでうん。スタイリうん。ストとしてもやって、うん。うん、ある程度全ての人を担当できるようになうん。ってから行くかもうん。な。うでも、僕ん。も、サポートする立場から言うと、そのぐらいのうん。年齢が一番いいなと思っていて、うん。やっぱり昨日、コウさんとパクさんっていう二人の美容師さんの話聞いたりしてもそうですし、まあ、海外の、サロンの方とも話してて、やっぱり日本で、海外いろいろ見てきた中で、上手って言われる人の技術より、日本の自分のサロンの先輩の方がうまかったみたいな話がめちゃくちゃ多いんですよね。だからそれそりだけゃそうでしょう日本の技ね。術は高い。で、うん。そこを、給料をもらいながら学ばせてもらえるっていう日本の今の教うん。育システムがある限り、日本で学んだ方が絶対武器は強くなると思うんですよね。うん。そうあ、ですね。うん、自分がめちゃめちゃ技術者として一流になりたいのか、うん、それとも別にそうじゃない人もいると思うんうん、うん、ですよ。うん。楽しむための一つの軸として、別にそれもはい。それで正解でいいとうん、思うし、うん、なのでなんかそこに合わせてっていう感じかなとは思いますけうん。ど、うん。ね、技ですね。術しっかり身につけてうん、いくといいんじゃないかなとうん、思いますね。うん。はい。もう一人学生さんです。おー、すごいですね。日本でスタイリストうん。まで技術を磨いてから海外で美容師というか、同じ感じですね。うん、うん、うん。そこに向けて、でも彼は、まああそこに向ー、なけてトイッるほど。クの勉なるほど。面強に白い。取り組んでる。うん。はい。トイックよえ、りもこの勉強した方がいいみたいな。英語の勉強方法。はい。これ、ぶっちゃけストレートに言うと多分トイックいらないっすね。おー、なぜいらない。そもそもスタイリうん、ストで、うん、まあ、美容師としてうん、やりたいのにトイックなのかなっていううん、うん、のは、結構それはもったいない考うん、えで、トイック別に900点で大学生うん、とかでも英語話せるか、会話うん。できるかってそうじゃなかったりするから、はい。いや、もちろんトイックはすごいいいとうん、思います。全うん、く無駄にはならない。けど、はい。もし話せてなくうん、てトイックなんだったら、うん、で、美容学生でしょ？うん、で、やる気がすごいありそうじゃないですか。だったうん、ら、会話の方をやった方がいいですね。うん、うん、うん。会話の方をやってって、ある程度うん、話せる人が、うん、さらにそこを、なんか越えられない壁っていうのが出てくるんでうん、すよ。うん、文法がないことで。はい。そういうのをトイックに費やす。うん、でも、そういう選択肢もあるかな。うん、あえて、ちょっとバッサリ切ったんですけど、うん、うん、とはいえ、まあ、トイックはいいものだと思う。かうん、ら、やる気があることは降りたくはない。うん、けど、そんだけやる気があるんだったら、うん、もしかしたら会話にうん、いや、そうか。てか、ぶっちゃけ会話って話せるようになっても、僕でも未だにずっと勉強するし、なので、長いんですよ。うん、だから、そう考えたら早めに英会話っていうところにフォーカスしてやっちゃった方が、うん、うん、高橋さんうん、にとっては良さそうだなとうん。思いますね。高橋さん、ぜひ無料相談してください。はい。はい。はい。僕ぜひあなたみたいなうん。人に話したいですね。はい。はい、ありがとうございます。ですね、来年にとこう考えていて、1年ほどうんうん。前からニュージーランド人の先生にマンツーマンで、あー、なるほどね。うん。で、言葉もすぐあ出てこなかったりで焦ー、っうん。てますってこと。いや、これね、はい。もしかしたら最初日本人に教わった方うん。がいいと思いますよ。この なるほど。iPhone さん。はいはい。最初からみんななんか英語を話せるうん。ためには外国人講師に行っうん。たりするんですけど、うん。そもそも多分起こってる実うん。証なんじゃないかと思うんですけど、うん。うん。何言ってるか全然わかんないし、なんだろ自分ができてないことを聞くうん。こともおそらく英語が話せないとできないじゃないですうん。か。うん。多分それってあんまり効率的じゃなくて、うん。最初は基礎を積み上げるっていうところは、わからないことはちゃんと日本語で聞ける先生にうん。うん。聞いた方がよくて、はい。うちは一応こう日本人から外国人講師まで全員揃えてるんですよね。ネイティブクラスうん。まで。なるほど。なのでそういうスクール内でステップうん。を踏めるようにさせてうん。るんですけうん。ど、の方うん。がいいかもなーって形がする。空回っちゃう。うん。英語ってめちゃくちゃみんないろんな多種多様なやり方があうん。って、それこそ YouTube で無料とかでもできますけど、はい。自分の努力を正しいうん。方向性でやらないうん。と、うん。それはとってもとても結果が出なくて、うもったいなん。くなっちゃう。そのために、コーチっていうものがいうるんですよん。ね。はい。なので、まあ、そうですね。もしかしたらちょっと方向性がずれちゃってるのかなってうん。感じはするので、詳しく聞きたいです。うん。ぜひ、無料体験を。はい。はい。はい。OK です。で、と、最後の、はい。ノベフォンさんですね。
そうで旅の、すね。旅人になって始めたことを逆にやめたことありますか？あとおすすめの国はありますかっていう。はい。まずリゾバっていうのはリゾートバイトうん。ですね。例えば、海外の人って、スノーボードとか、うん。こう、いろんな、うん。スポーツ系ですね。ようん。く、オーストラリアとかからうん。来るんですよ。わざわはい。ざ。うん。そういう、こう、リゾート系のバイトうん。ですね。うん。はい。で、逆にサーフィンにおすすめの国は、僕、バリ島めっちゃいいと思いますよ。ノベフォンさん。あはい。バリあ、はいね。島の波はすごい優しくはいはい。て、バリ島のクタビーチがおすうん。すめ。うん。うあん。とは、まあ、メキシコとかも全然いいうん。し、うん、ペルーとかも意うん。外と良かったりするうん。し、サーフィンいいっすよね。うん。逆にやめたことか。やめたことめっちゃいい質問だな。始めたことやめたこと。うん。まあでも自分の意思をはっきりしましたね。人に流されるとうん。か、うん。うん、なんだろう。自分がやりたくないことを、そこが成長につながるものだったらやるんですうん。けど、何か社会のルールだからとか、それに対して自分が納得いかないことはやらないですね。なるほど。はい。あとは、最近は八方美人をやめましたね。はい。まあまあ、だから日本的なね、そういう、同うん。調圧力みたいなのが、海外っうん。てあんまないじゃないですか。うん。やっぱそういう感覚が結構、こうさん見てても感じうん。ますよね。あ、それうん。でいいんだ。なんか生きるの楽そうだな、みたいなうん。ところは感じますね。あと完璧主義やめました。うん、何でもいいんですよ。うん、うん。何でも。うん。人に対してジャッジはい。するとかもやめまうん、うした。ん、うん。はい。OK です。ありがとうございます。これ最後すごいっすね、最後にね、質問。ビッグな質問がね、ロそう、ングな質問。ガッと僕読んじゃいますね。はい、来はい。週に与えた年に一回。僕言うともっと海外に行ってるとすげえな。おー、最後面白いですね。お金のためなら海え外に高度などんな働き方をしながら海外に行きますか？うん、いろんな国に対して、ちょっうん、と待って。いや、これまあちょっうん、と無料体験で話したいんですけど、いろんなうん、国旅していろんな体験された子、旅して一番幸せを感じてワクワクする瞬間。まあこれ答えようかな。こううん、一番楽しいのはやっぱ初うん、めてのことうん、ですかね。うん、僕の人生のモットーが経験したことがないことをなくうしたいんですん、よ。これってとんでおー。もないモットーだと思うんですけど、例えばまだ僕素晴らしい。南極行ったうん。ことないんですよね。はい、南極行ったはい、はい。ことないし、うん、まだまだ、うん、アフリカをレンタカーとかで走ったこうん。ととかもないし、はい、はい、はい。うんだからこう、初めてのことをやっぱワクワクしちゃうかも。うーうん、いいん。ですね。うん。まだだから、本当世界は広いってことですよね。50ただカ国。森山さんめちゃくちゃ熱いと思うので、ダンスで世界大会にもちょっとおすごいで話ししましょすよね。う。ぜすごいひ、ですね。ぜひぜひぜひ、そう、興味あります連ね。絡してください。皆とさ美ん。容はい。師でって。はい。ね、ありがとうございます。はい。はい。ということで、まあ、ちょうどね、質問の方も、ここまで、皆さんにお答えできたと思います。はい。はい。たくさんいただきまして、ありがとうございました。驚くほどいっぱい、ありはい。がとうございます。はい。全然直で DM でも僕は全然何でもいいので。はい。まあ、こうはい。さん、本当気軽にいろいろ答えてくはい。いれると思いますので、ね、いろいろ聞きたいことがありましたら、やー、すっはい。っごい暑いっすていうね。感じですね。やっぱ皆さんね、海外行きはい。たいなって思ってる気持ちが、あー、すごいな。こう、すごい伝わってきました。はい。はい。ありがとうございます。こうさん、どうでしょう？全体通した今日の感想を一言いただけいやれば。ー、なんかこれだけ質問が出はい。てくると思わなかったので、めちゃくちゃ嬉しいですね。嬉しいですよね。うはい。ん。そう。だから僕エネルギーもやっぱ、感じました、この文ね、章から。はい。力をもらうというかね、やっぱこううん。自分が一方的に話をするスタイルじゃなく、こうやって、うん。コミュニケーションを、このオンラインでも取ろうと思えば取れるなっていうふうに思いますね。うん。それはやっぱコウさんの力が大きいなって思ってます。なんか、なんだろうな、このワクワクを、うん。日常に戻ると、もしかしたら、ああ、また日常かとかなっちゃうかうん。もしれないんですうん。けど、ぜひ、ちょっとしたアクションを変えることによってうん。つなげてもらって、はい。ね、ここで感じたワクワクを明うん。日からの生活に活かしていただきたいなと思ってます。はい。ありがとうございます。はい。